スワドームアンケート2024、これをですねみんなと見ていきたいと思いますよ。まず性別、2022年はですねもうこれですね、男性 92.3%、 女性これね、あのね8点とかかな、7点とか8点何パーで、その他が1点何パーみたいな、なんかもう本当になんかまあ簡単に言えば男性 90%、 女性 10% 弱みたいな感じだったんですよ。さあどうなっているのか、ちょっと今年いろいろちょっとスバルがアンケートミスっちゃってややこしいんですけど、2024年はこちらです。これちょっとややこしいんですけどスバルが英語のメイルとフィメイルを逆に変えちゃってちょっとぐちゃぐちゃしたんですけど、これはですね結果何かというと、女性はですねなんとですね若干 10% 超えてます。女性は若干 10% 超えてて、男性が 88.2%、 その他 1.7% というような感じですね。なのでなんとこの2年で女性が若干増えてるっていう、これそうなんです。ちょっと分かりにくくてごめん。こう男男男って書いてあるんですけど。まあでも全体的なアンケート回答総数も増えてたから、女性の割合が 10% 弱から 10% 超えにね、増えています。ので、本当かな？ちょっと嘘ついてないからやめてもらっていいか？そのスバルが数字を操作してるみたいな言い方さ。やめてもらっていいですか？ちょっとこれ本当に、ちょっと若干女性が増えたという感じですね。ありがとうございます。じゃあ続いてスバトモ歴ですね。これはですねデビュー配信からがなんと 2.8% の方もいらっしゃる。これね本当にねモサやろ、モサいます、モサ。これねこの 2.8% はちょっとこんなこと言ったらあれだけどマジで誇っていいわ。お前よくついてきたこの6年。4年前からが 19.3% で、3年前からが一番多いのかな。3年前だとちょうど3周年ライブの時ぐらいだから、まあ全然あり得る。3周年記念ライブの時から来てる人が一番多くて、でも意外に数ヶ月前からが 14% いるとかいう、意外に最近来てる人多いんかみたいな。でも確かにね、なんか最近なんかリスナーさん増えたなとはちょっと結構体感があって、絶対ねこのね 14.3% ねマリオジとストロークだわ、めっちゃ思う。これあ大空スバルはこれね、なんと今年見事3分割これさ、これもう戦いだろ、これすごくない？こんなに割と綺麗に3分割になることある？ただで、ね、見てこれ、これさちょっと見てこれ、アイドル派がね若干優勢とか言うね、これ聞いて稀に見るね事態なの、これすごくない？アイドル派マジで増えてる、去年より全然増えてる。去年はなんか割ともっと選択肢があったりとかして、なんだったら一番最初の時とか全然アヒルに食われてたから、これはですねそろそろ決着がつくかなと。アヒル派じゃなくてアイドル派が 41.6%、アヒル派ダックが30、ちょっとさじわるよな、アイドルの次に芸人じゃなくてアヒルが勝ってんのじわじゃないで、その次に芸人派閥の方がねいらっしゃるという。でもさこれマジでさ、アヒルとアイドルしか選択肢作らなかった場合どっちが勝つか普通に気になるわね。今回3ボタンにしたけど、こう次2ボタンにしてアヒルとそのアイドルどっちかにしたらこれ半々になるのかな、2択だし、ならアヒルに言えます。うん、アヒル。じゃあもう取りません。じゃあもうアンケート取りません。どうせ分かんないだろう、そんなの分かんないだろう、芸人派がやっぱりアイドルなんて入れるかもしれないだろう。次は正直ガチ恋してる、ああいうガチ恋、これさちゃんとさスバルさ書いたんだよ、そのしてるのところに Yes I am in love with スバル、スバルに恋してます、してない No って書いたのね、ちゃんと。だからこれは海外日記も含めてのこれの答えなんですけど、みんなどう思う？これちなみに2022年はちょっと頑張ってたよしてる2022年はめっちゃなんか頑張ってる。ちなみに2020、2021はどんどん増えてってたの、ガチ恋派閥が。
だからスバルはもうこっから2年経ったしいけると思ってんのね、正直。ではどうなったか見ていきましょう。こちら、減りました。なぜか、なんかしかもなんか大幅に減っててさ、なんでストロークやったから、なんで、あ、リスナーさんが増えたから、そういうことね。ガチ恋リスナーじゃないガチ恋潜在リスナーが増えた結果こうなったってこと。ちなみにスバルにガチ恋してる人のことアヒージョって言うんだけど、まあそのうちね、別にアヒージョじゃねえしって言ってる人大体アヒージョになったから、まあ時間の問題でしょう。ということで来年に期待します。やっほー、さくらみこです。みこちゃんのチャンネルは毎日楽しい動画がたくさん、毎日楽しくゲーム実況をしています。